だから最近だからそういうやたらとその YouTube よりもね、ご当地食品みたいな感じで無理くり作ってそう地域そういうことなの。まあゆるキャラ的なってことか。この足がしびれんだな、ブラシずっと待ってた。これだけ綺麗にいけばバッチリでしょ。で